速乾、髪に優しい、コスパ。全部ひっくるめて、売れ筋ドライヤーをランキングで紹介。美容家電はパナソニックが強い。個人的にパナソニック製品は壊れないのでおすすめ。少し高くても長く使えるので元取れます。それでは参考にどうぞ。価格は時期によって変動しているため、気になった商品は概要欄のリンクから現在価格を確認してみてください。ご視聴ありがとうございました。